た。お湯沸いてるし。水滴入りましたよ。あ、そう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 。危ないですよ。そうそうそう。河川敷ダメですよみたいな。丘まで丘で入れる。あれまた焦げちゃうんじゃないの？この厚揚げ。すごいね、規模。
氷。五徳に乗らないだろう。これだぞ、五徳の大きさ。ちっちゃい方よ。ちっちゃいのは引っかかんない。短いんだから。どっちが上下？これでいいの？どっちが知らない。こうじゃん。あ、こうじゃないやっぱり。こう？どっちだろう。多分わかんないけど。パチもパチってくるから気をつけないと。うん、ね。危ないんだよね。ね、さばき始めたの。え？さばき始めて乾杯しないの？あ、乾杯。あ、でも牡蠣がいい感じだね。あ、開いてるやん。食べてみよう。食べてみない。あんた先に。あんきも。あんきも。うまっ。うまい。何その持ち方は。え？ね。身が相当熱くなってるよ。ね、切れちゃった。難しい。まずナイフが短すぎ。もったいない。やばい。
そういう切り方で、普通ナイフこのままいかないと。うわ身がっていうかまな板もまな板だけどもう何これくっついてる。うわすげえ余計。ねこれ大きいやつじゃないとやっぱり大きくてやんない。これちっちゃくてさ、うん、趣味で食えるんだよなこれ。いやどうだろうね。書いてあったよね。書いてあった？わかんない、書いてあった。お刺身とあれで食えるって書いてあったよ。本当？大丈夫？大丈夫で。なんだっけ、寄生虫なんだっけ、なんとかなんとかって書いてある、これで焼こう。皮はわさびあるんだっけ？わさびはある。わさびちょうだい。よいしょ。うまい。これうまい。これうまいよ。だって産地直送じゃないけどさ、どこ産っつってたっけ？なんかだって言ってたじゃん。なんかもう角上で新鮮なもの以外置いてないだろ。いやこれうまいわ。ほんとうまい。美味しい。うまいよ。ブリしゃぶだっけ？しゃぶしゃぶするんだっけ？お刺身も欲しいよね。でかいね。なんか一度こう切ってからのが良かったのかな。なんかでかいね。ブリしゃぶしゃぶ。沸騰してるね。骨があって。しゃぶしゃぶしていいよ。身切ってんだもん。ねえ、しゃぶしゃぶしてポン酢で食べていいよって。でも身切っているから。お湯沸いてるし。しゃぶしゃぶ。いやもう遠いってやりづらい。しゃぶ。かな。いいね。いいじゃないの。いいね。しゃぶしゃぶいくよ。しゃぶしゃぶしゃぶ。こんなもんで。美味しそう。いただきます。うまい。ね。
冷めんの？油のもっと塩のついた皮。切れる？全然。意外と普通に美味しい。弾力性があって油が乗ってて。わさびはつけない？つけない。塩だ。どう？中の方からちゃんと焼いて、カリカリにしないと黒くなる。カリカリにお昆布みたいにならない。でも黒くしないの。うまい。お。マヨ七味。しいたけ？そう。おお。焼き。いいね。これ好きかどうかわかんないでしょ？好きかどうかわかんないでしょ？何？これ好きかどうかわかんないでしょ？大丈夫大丈夫。じゃあもう2つ作っちゃうよ。はい、追加入りましたよ。斜めになってるのかな？わかりましたね。一瞬なんか注意しに来たのかと思った。そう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 。危ないですよ。そうそうそう。河川敷ダメですよみたいな。思った。渋谷って言うから多分あれよ。緊張だからなんか言うんだよって。緊張だ。緊張だダメだったね。行ったらこれはいたの？工事で。そう、この間キャンプして行ったらダメだった。あね、久しぶりですね。久しぶり。お久しぶり。本当にご無沙汰してます。久しぶり。会ったばっかじゃない。今日はもともと2人で走る予定だったんですか？偶然会ったとか？違う。偶然じゃない。行きました？もしかしたら今日は荒川じゃなくて荒川の手前のうちの荒川って豚玉丼。あそこまで行く。ああ、豚玉丼。株って何の株乗ってるんですか？110cc。TC？CT？ なんだっけ？株上の普通の株？あ、クロス株とかなんかいろんな名前がついてない。これ残念ですね。お酒飲めないなんて。あれ、キャンプやんなかったでしたっけ？キャンプは道具はあるけど勉強がないんですよ。ああ、休みが仕事が。いや、ないんすよじゃなくて、あれですよ。取らなきゃないですよね。難しいよ。この間水曜日、日曜日休みなんで、水曜日、火曜日の夜ストーンで積んで。そうですね。今度またというよりも、やりましょうよキャンプ。まったりと。とにかく日月はしょっちゅうつか毎週キャンプやってるんで、連絡くれればいつでも OK です。
しいよ。それあったかいうちに食べたらもっと美味しい。ちょっと待って。それひっくり返して。そう。うんちょっと熱いから。そうしよう。すごいね、規模。ほら、このまま入れちゃっていいでしょ。そうだね。すごいね。勝利したんかな。デンジャー。